今は毎週1回ボイストレーニングに通って、毎週1回で一緒に行ってるんで、ここで回したりとか。あ、なるほど。あ、ちゃんとしたこう先生。そうですね、やっぱり大事ですよね、そういう。そうですね、やっぱりやってるんとやってないと。なんかその1年前とかから、まあ結成して1年ちょっと経つんですけど、1年前の一番最初 そのライブの時とかと同じ曲を今歌ったら全然歌いやすいんですよね。声の音域がすごい広がった。すごい。なんか昔めっちゃ苦しい、こんなん高いから無理しんどいって言ってた曲が今結構なんか、まあいける、出るよね今っていう、いけてるいけてるみたいな。すごいんやなと思った。成長してんねやって思いました、はい、楽しいですね。日頃から、すいません、ちょっと言えなかったけど、日頃から、ライブのその、なんていうんですかね、打ち合わせというか、常にこう、次のものをこう考えて打ち合わせとか、欠かさずされるんですかね。そう、最近、ちょっとまあ、ライブが増えてきたのもあるので、まあ、何を歌おうとか。ちょくちゃんとしようか、まあ週に1回そのレッスンで会うので、とりあえずその時にぐらいで、やっぱもうなんかこれしようかって言ったらやっぱりメールとかでやり取りしてますね。大事ですね、コミュニケーション。私たちも取らないものですね。週1回行ってるけど全然会えないですからね。喋れないから ね、ほとんど会えてないですよ。どっかでなんか2週間に1回って1回とか会う機会を作ろうか。そうですね、ありがとうございました。というわけで、ちょっとだけ席移動していただいてもよろしいでしょうか。ちょっと。はい、ではこちらを皆さんに。あ、はい。はい、ではこちらを皆さんに。はい、で、ペンを。あ、ありがとうございます。はい、ペンを持っていただいてよろしいですか。はい、実はですね、お二人に質問が。ございます。はい。何でしょうか。そちらをですね、あの答えといいますか、はい、自分なりの答えというものをそちらに書いていただいて、それぞれ発表していただくということで。はい。いきますよ。はい。もし行くとしたら、日本のどの町に行ってみたいですか。またその訳は、この訳は、口で説明していただければいいので、とりあえず場所だけ書いてください。それは。特定した方がいいですか。今行きたいですか。いいですよ、具体的になんかこうもし行くとしたらですから、別に今でなくてもいいですし、なんか将来的な夢ってことですか。それいや、でも日本の日本です、日本の中です、はいはい、地名とかの方がいいんですか。地名ですか。できれば具体的にというわけで、はい、書き始めてくださいね。いますよ。もし行くとしたら、日本のどの町に行ってみたいですか。ちゃんと理由も説明してくださいね。なんかあれみたい、今思い出したの、不思議発見よ。質問になんかさ、坂東さんが言ったらさ、みんなこう交互に質問してくるやん。でもさ、なんかちょっとまずい質問があると、はい、ではどうぞって言ってからさ、あ、リナさんは早々に書き終わった。こうやったっけ感じ、ね、はい、よろしいですか。いいですか。間違ってても知りませんよ。間違ってても知りませんよ。はい、行きますよ。はい、ではモナさんどうぞ。あれ、まだだね。では漢字合ってる。どうぞ。いいんじゃない。秋葉原大丈夫です。秋葉原って合ってる？合ってます。このところ、まあ、とりあえず、まあ、自信を持って行っていただいて、はい、じゃあ秋葉原に行ってみたいと。これはもちろん東京のですね。そうですね、はいはい、ご理由は何回か行ったことはあるんですけど、はい、なんか最近行ってないので。あ、そうなんですか。どこに行くタイプは秋葉原とか。秋葉の、 メインストリートの1本詳しい一本ずれたところにメイド喫茶とかダンス喫茶とかがいっぱいあるストリートがあるじゃないですか、はい、あそこに行きたいです。大阪もダンス喫茶がないじゃないですか。そう、なくなったのかな。
あの毎日開催してるところはないんですけれども、うん、ちょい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 やってるところでっていうところはあるんですけど、実はやってるんですよ。そう、この間ちょっと見てたときに、また来てる。そう、生きてえと思って。そう、まあ、そんなこんなで。そうで、なんかその私、そのメイドさんも好きなんですけど、はい、ダンスをしてる人も好きなので、はい、宮部氏と。ではぜひ秋葉原とあと池袋に行かないといけない。そうですね、お米ロードも行きたいですね。はい、お米ロード私も行きたいです。行きましょうでしょ。あ、ぜひ行きましょう。またこっちも行かれるね。行きましょうよ。行きましょう。行きましょう。婦女子ツアーしましょう。あ、それいいですね。ね、婦女子ツアーしよう。しようか。行きたい。じゃあ、あのキャリーとかいっぱい持っていかな。うん、早く。空のキャリーで行って、帰る時にパンパンみたいな。乙女ロード。それです、それです。そうそうそう。萌えを積んで帰ってくっていうことで。はい。なるほど。じゃあ、モナさんは秋葉原。はい、秋葉原。では、皆さん、お願いします。ね、なんか、完全に、こう、あ、間違ったみたいな。はい、なんで広島いいじゃないですか、広島。なんで広島もみじまんじゅう。違う、それは先週です。先週、あの、まあ、分かんない方は先週見てください。そうです、見てください。あの生牡蠣がすっごい好きなんですよ。あ、そうなんですか。食べに行きたいみたいな。有名ですもんね、生牡蠣。え、違うんですか。牡蠣、生牡蠣、牡蠣、広島。牡蠣、え、間違ってるな。広島全然赤いなった。ちょっと待って、じゃあ私もなんかそういう風に、私温泉に行きたくて今。そう、いいよね。温泉巡りツアーがしたいって書こうとしたら地名がいいって言われたので。ああ、なるほど。これです、これです。生牡蠣があるところ。あ、なるほどね。まあ、海鮮ですね。そう、あのポン酢とチョロッとチョロッと食べたい。あ、食べたい。あとビール、生ビール、ビール一緒に。おっさんやな。大好きです。まあこれで美味しいよねってきっと思う人がいるんでね。大丈夫ですね。では、もう一問さっきいただきます。よろしいですか、見比べましたか。はい、ボーイフレンドができたら、はい、その彼の大好きなスポーツは何でしょう。妄想ですか。具体的にスポーツ、妄想です。スポーツ教種目で答えてください。スポーツ、はい、スポーツ、スポーツの名前で答えてください。具体的にもし彼ができるとしたら、その彼の大好きなスポーツは何でしょう。この質問いいね、ちょっと燃えるな。難しいな。ちょっと待って、あの、いろいろ想像が膨らみすぎて一つにまとまらない。分かる気がします。でも私だったらあれだな、スポーツでしょ。なんか好きなスポーツが好きな彼とかに。でもね、私ね、そのスポーツしてる人よりも、うん、今流行りの草食系男子の方が好きなんですよ。草食系男子。草食系男子って具体的にどういうものなんですか。なんかよくわかんないですね。悩ましいってこと。スポーツしないってこと。一緒にオタク生活を楽しんでくれる人ってこと。うん、そういうこと。いや、わかんないけど、なんかその今日もテレビでやってたんですけどね、草食系男子がどうちゃら。なんかあんまり食べなさそうなんですよ。ちょっと変な人が好きなんですよ。あ、そうなんですか。じゃあそんな背中で好きなスポーツがあるとしたら何でしょう。なんだろう。スポーツって何がスポーツですか。今ちょっとすごい、あ、書いたらアクアコート書きそう。いいですよ。一緒やけど。書いてください。好きに。書いたら完全に、あの、はいはい、書いて書いて、はい、書いて書いて書いて。いきますよ、もう一回、もう一回質問読みますね。ボーイフレンドができたら、その彼の大好きなスポーツは何でしょう。具体的にスポーツ教主名で答えてください。これいいような、ちゃんと答えてもできる。スポーツ教師、うん、スポーツの、ね、名前で種類とか名前とか。スポーツってあのオリンピックか、うん、あれはスポーツですか。そうです、オッケーです。スキーとかね、スノボとかね、ボードとサーフィン。おお、いいですね。やっぱり海行きたい。海行きたいというか、バッチバチにかっこいいじゃないですか。確かにサーフは確かにかっこいいよね。はい、あの、喋らん人でもかっこいいと思う。無口な人も。無口というか、基本喋る人が好きですけど、喋、うん、らなくてもかっこいいな。私ね、スポーツだったら一人で楽しんでもらえるのがいい。私あんまり不器用だから、ほら、うっかり始めたから、あんまり球とか追いかけることできないから、なんか楽しんでる姿を私は見てた。ああ、それはもうぴったりじゃないですか。テニスなんですよ。あ、テニスの王子様じゃないよ、ごめんね、違うんだ。私が来たのはテニスの王子様じゃないんだけど、